にちは、柴田です。今回はクルーズマニアックサウンドのマホガニーストラットをレビューします。こちら探している方もね、結構いるんじゃないでしょうか。珍しいマホガニーのストラットタイプでございます。ネックもマホガニー、ボディもマホガニーで、指板はねローズなんですけれども、いわゆるオールマホストラットと言われているものになります。クルーズマニアックサウンドはね、もう今や皆さんご存知かと思います。国産ハイエンドのイメージがあるんですけれども、割とね中堅クラスのものも出していて、たまにねこうしたねちょっとねマニア心をくすぐるようなものも出してるんですよ。色味もね非常にいいですし、何よりねこのね肌触り、触り心地ですね、非常にいいです。塗装がねめっちゃ薄いんですよね。マホ独特のねなんかふっくら感があるというか、こうすべすべ感がねまたメイプルとは全然違う感じ、温かみがあるような感じになっております。塗装は薄くてなんとなくわかるかな、木目もねしっかりね出てるんですよ。ほら薄そうでしょ。木目マニアにもねしびれる一本かと思います。センターの2ピースになってるのかな。でペグは5灯がついております。ロッドの調整はねここでねできるということで、あとはボリューム、トーン、5ウェイのスイッチ、まあ、間違いなくねいい音が鳴るだろうなと。マホなのでふっくらかなと思いきや、かなりね歯切れがあってバチバチ、もうアンプ通したらねこう抜けるだろうなっていうような感じの生音。 SSH でね使い勝手も良さそうですね。ブリッジはねウィルキンソンになっております。インレイもね高級感があって、やっぱねこのね仕上げがやっぱいいんですよね。ではリアのハムからいきましょう。うん、ストラトの邪気感はしっかりと残りつつも、ここは芯がしっかりしてますよね。抜けがいい、芯がしっかりしてる、一音一音が強い。もう音の分離の良さもねこのコード感で分かってもらえるんじゃないでしょうか。でセンターのピックアップいきますね。お、うん、かなりねカラッとしてます。フロント、おお、ちょっとトーンをね絞ってもいいぐらい、トーンを絞っていいギターということはですよ、トーンとボリュームでね多彩な音が作れるという証拠でございますよ。トーン絞っててこれです。で上げるとここまで上がる。でもちょっと絞っててもいいぐらいですよね。いや、これぐらいちょっと絞っててもね、絞ってても芯がしっかりしてる、ちゃんと抜けてくれます。じゃあこれ上げてミックス、おお、これハムとセンターのミックス、これいいっすね。でフロントとセンターのミックス、レンジを維持しつつもしっかりと芯があってギュッとしてる感じ、イメージしてたこうマホガニーマホガニーしたローミッドのところっていう感じではないですね。もしかしたらこれねオーバードライブをした時にそれが発揮されるのかもしれないです。
ぱそうっすね。ドライブかけた時は、ちゃんとミッドローが出てくれる、しっかりと抜けながら落ちてくれるんで、感じになりました。いかがでしたでしょうか。まあ想像以上に良かったなぁと。ストラトと言いながらちょっと抜けきれないんじゃないかなっていうのをイメージしてたんで、ローミッド強めなのかなと思いきや、全然クリーンの時はしっかりともストラトらしさが残って抜けてくれるし、オーバードライブをかけるとしっかりと今度はねミッドロー出てきてくれると。でトーンの効きもボリュームの効きもめちゃめちゃいいので、中級者上級者向けのギターではあるかとは思うんですけれども、さすがの一本だなというところでございました。ご視聴ありがとうございました。シェバーでした。